どうも世界数少ない100億人のカラコファンの皆さん、おはようございます。ハラオニネシです。はい、12月24日の朝でございます。はいはい、今日も、まあ、昨日のお店結構ね、中玉がもう十分できたんで、行きたいと思ってます。はい、で、何打つかはちょっと分かんないですけど、うん、まあ昨日僕最後に言った北斗エイトの台は、まあ、まずチェックしたいですね。したいね。変わってなければもう、一生打ち続けます。1ヶ月間、はい、相手の間ずっと打つ。はい、うん、特になし。はい、特になし。以上です。はい、じゃあ元気にいってきましょうかね。はい、はい、じゃあ行ってきます。自分次第でどこにでも行ける、宇宙を突き抜けてどこまでも、僕は笑うこの笑顔で世界を変えてゆくんだ、走れ笑え。どうもこんばんは。今日の結果報告していきますです。はい、まず今日打った棋士の西村さんの方から発表していきます。なんで笑うんですか。なんで笑うところ。いやさ、覚えてると思う俺が。いや、当たり前でしょよ。覚えてる。今日打った棋士はそれは覚えてるでしょ。それはいくらでも覚えてるわけない。いやいや、覚えてるでしょ普通。じゃあ頑張ってみようか。だって今日1棋士につき30分打ってますからね、最低30分とかでしょ。まあ、いよいよ、じゃあ朝から行きましょう。はいはい、朝はエヴァ打ちましたね。はい、2人してね。はい、うん、でそれで、もう下間、じゃねえや、ちょ玉なくなったっつって、はい、じゃあ違うお店行きましたと。うんうん、でそこで打ったのが、カラコがアリア。違うわ、飛びまくったわ。なんでなんでじゃないでしょ。順番に行きましょう、順番に。エヴァでしょ。はい、エヴァ行って、お店変えましたよね。変わったね。はい、エヴァ行った、店変わった。はい、あ、じゃあアリアの前に打ってたのか。エヴァ、アリアの前、あ、なんか打ってたな。あ、なんか打ってたな。ああ、無双打った、無双打った。そうです。無双最初だ、最初にもう無双打って6連じゃない、知ったじゃないですか、姿って。してた。いやいや、してた。はい、俺無双多分ね、正直そんな好きじゃないんだよね。まあ今いいんですけど、うん、まあ無双打って、うん、あ、そうそう、振り分けがね、めちゃくちゃ悪いっつって、うん、あ、お風呂が湧き出したけど。お風呂が湧き出したけど。はい。いや、無双打って、うんうん、無双打った後に、うん、ハマレジコーナー行こうって言ったよね。はい。そこで、AKB 打ったんです。あ、よく覚えてた。そこ絶対飛んでると思った。うん。うん、そこを思い出した。はい。今話してた。はい。うん、AKB 打った。うん。99分の1ですね。うん、回んねえっつって。で、次打ったのが、アリア。カラコがアリア。アリア。うん、で、僕が、はい、シンフォギアーマー。はい。うん。そこで結構できましたね。できたね。僕もアリアで結構、いくつぐらい、計9000発ぐらい多分取れたのかな。石破さん共有しつつ、そうね。石破、うん、さんもシンフォギアのアマデジの方で、うん、結構出ましたよね。出たね。17連チャンぐらいにして、うん、で結局表記でも8500発ぐらいだったかな、確か。うん、すごいですね、17連チャンか。うん、もう面白かったね。楽しいしょうがなかった。でもね、なんかね、うん、ああこれがライトだったらなと思っちゃうんですよ、ね。いや、わかるよ、わかるわかる、うん、継続率一緒だからね。継続率ほぼ一緒なんで、うん、そうくそーと思ったけど、突入率もほぼ一緒なんでね、ね、思っちゃうんですけどね、うん、まあまあまあいいでしょう、うん、で、シンフォギアって作りました、じゃあやめようっつって、うん、編集行ったっすね、その後ね、カフェにね。そうですね、はい、ケバブのなんかケバブ丼みたいなやつ食って、で、はい、うん、2人で編集しに行こうって言ったんですけど、うん、僕が、あ、パソコン持ってきてねえやつ。あ、そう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 、バカ野郎だよこいつは。何し言ったんだってね、うん、いや編集しない気でパソコン持ってきてないだったらそれはわかるよ、あ、入れてなかったらそういいやんつって、うん、終わりだけど、編集するつもりでカフェに朝出てカフェに行ってパソコン忘れたって言ってるから。
まあ、とんでもないアホですよ。いや言えたもんじゃないけど、まあ、まあ、これがでも前職の不動産の仕事とかね、うん、じゃあカフェでお客さんとヒアリングしてお部屋探ししましょうってなって、あ、今日パソコン持ってきてないんですってお客さんに言ったら、お前何しに来たんだよっていうね。そんなの、ね、そういうレベルですよね。そういうレベルね。で、結構本読んでたもんね。はい、うん、あ、M1 見ましたね、やっと。M1 見たんですか？ M1 の決勝の、ネタを全部見ました。ミルククレープさんですか？ミルククレープ、うん、違う。ミルクボーイさん。ミルクボーイ。面白いですね、やっぱりミルクボーイさん。コーンフレークやないやん。そんなですよ。強い感じでね。うん、ペコパも面白かったですね。見てへんの、全然。ペコパ。何でも肯定しちゃうという。まあ結構、同じライブとかに出てたんだよね、ペコパさんね。いや、すごい、ここまで行ったかって感じでね。まあいいや、それどうでもいいんですよ。はい、はい。で、その後、まあ、お店また帰って、うん、僕がエヴァ打って、西野さんが最初刑事打って、うん、で、僕は、西野さんはその後またエヴァに戻ったって感じですね。うん。刑事はそんな回らなかった。そんな回らなかったね。うん。まあ、20回あるかないかぐらい行ったもんね、多分あれはね。うん、ボーダーは超えてるけど、なちょっと打つにはなみたいな3年以上な、そんな感じでした、ね。刑事の止め地も覚えましたか？もう、まあ、多分ほぼほぼ完璧に近いぐらいで覚えたと思います、最終的には。そうですか。うん、最初はね、あれだったけど、なったんだっけなと思ってランプ3種類あるんだよな。いやいやいや僕が YouTube で載せてるんですから、刑事の止め地こうだって。いや、分かりづらいもん。いや文字の方が分かりやすいから。まあね、俺はね、うん、まあいろんなタイプの人いますからね、うん、はいはい、そうそう、俺にとってはだから、ね、うん、別に、まあ、文句言ってるつもりじゃない、まあ、僕もゼロから勉強するとしたら、うん、まあ、ネット見てるでしょうね。どこだとね、ちょっとまだ全部見なきゃいけないからさ。はい、はい、うん、そうそう、まあ、まだ文字の方がいいかなって感じですね、うん、はいはい、って感じです。はい、ね、まあ、なんか散々今日打ち散らかしたけど、結局エヴァ、まあ、今日21とか2とか、はい、うん、お互い待ってたっぽいので、うん、まあ、結局1日中エヴァ打つ方がいいんじゃなかったか説。まあね。いや、でも新しいお店にちょっと間できたりしたんでね。あ、まあね、それはやっぱ収支もプラスになるし、ちょっと間もできたっていうのはね、うん、結構僕はいいベストを尽くした立ち回りだと思いますけどね。あ、そう、はい、ああ、うん、7、はい。収支が、今日プラス、まあ、2万6000円ぐらいだったかな。うん。です。はい。はい。3連続。3連勝ですね。はい。はい、まあ、大きいが勝利ではないですけど、まあね、まあ、コツコツとね、うん、いって、期待値も詰めてると思います。うん、はい。相当ね、詰めてるよね、うん、きっとね。うん。うん、はい、うん。まあ、よくね、今パチンコ稼げないみたいなことをね、よく言う人いますけど、うん、はいはい、そんなことないと思います、僕は。うん、あ、むしろね、僕がまあね、大学院の時から始めて、その時はね、当然右打ちランプなんていうのもなかったし、うん、大当たり中に右打ちするなんてこともほぼなかった。うん、今はほぼなんかね、海とか以外は、結構右打ちで大当たりを消化するっていうのが主流ですけど、はいはい、右打ちってことによってひねり打ちっていうのができたし、うん、そう、だから技術の差とか、まあ、知識の差とかで潜伏確定のことしなかったし、収支、うん、を上げて期待値を詰めるんでね、うん、だから必ずしも、昔の方が稼げたっていうわけではないと僕は思ってます。あ、はい、熱いね、はい、なんかサムネになるようなこと言っとかないとな。クソした心あった。はい、そんな感じです。もうサムネもできたんでいいでしょ、これ。もういい。よかった、じゃあよかった、はい、パチンコ業界に物申すとサムネ作っていけばいいんですよ。まだ稼げるっつって、はい、まだ稼げるって。わかりました。明日はね、また編集スタートですか。明日しましょう、うん、はい、そうしましょう。はい、そんな感じです、うん、はい、はい、バイバイ。締まりが悪いな。